ったよ。なあベジータ、フューが言ってた強いやつってどこにいんのかな。くだらんこと言ってないで、貴様もトランクスの気を探れ。カカロット。あいつすっげえでけえ気だ。はい、危ねえからおめえはどっかに隠れてくれ。こいつサイヤ人か。こんなにも邪悪な牙初めてだ。なぜここに。トランクス、お前はカカロットを、俺はこいつを倒す。わかりました。貴様はクーラー。みんな気をつけた方がいいよ。フュー、あいつは悪のサイヤ人カンバー。その悪の木は触れた者の心を壊すからね。カンバー、悪のサイヤ人だと。父さん、クーラは味方です。目的が一致しただけのこと。ゴールデンフリーザになって俺を超えたと言ったな。弟にできて兄の俺にできないことはない。この姿を見る、あえて言うなら、ゴールデンクーラー。さあ、始めようか。元に戻ったんですね。ああ、トランクス、おめえも無事だったか。はい、ご心配をおかけしました。気に入ったぞ、お前たち。俺と戦え。悪のサイヤ人だ。なんだって。あ、そうだ、悟空さん、ん、ベジータさん、ポタラ、海王神様から圧
預かってきたんです。俺が奴を引きつけます。その隙に、あのガキ終わったな。踊れカカロット、やるぞ。本気見せてやる。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強の輝き、ベジットブルー海王拳炸裂。絶対見てくれよな。